しがらめの現状、いつも窓辺で終日妄想、詰まることない日常、割に合わぬ餌ばかり。座右の銘は適当、マジになるのは一年に四五回、生まれつきの不愛想、爪を研いで暇つぶし、果てることない衝動、今日も窓辺で真実妄想、鳥になれたら歌おう、空を泳ぐ雲になる、骨を加えて走り回る、あやつらのように話のわからんにおつむのやわい、あんたらにゃケツを振る気はないよ、誰くたなんかに興味はない、サードワを上げてくれ、無限に広がる世界を、この目で見たいのさ、大枠けなんてならじゃいない、今すぐ行かせてくれ、必ず欲しいものなら全部この手で掴む、ベイザーキャット。次はどこ行こう、触れるものみな現象、行き交う人々の波、座右の銘は適当、マジになるのは一年に四五回、生まれつきの不愛想、腹ペコでもご機嫌さ、声を枯らして吠えるだけにゃわやつらのように、顔も名前も知らないよ、さあこの手を離してくれ、無限に広がる世界を、この目で見たいだけ、お座りなんてしてる暇ない、すぐそこをどいてくれ、必ず欲しいものなら全部今すぐに、からくたなんかに興味のない、いざまだ道を進め、無限に広がる世界を、この目で見たいから、帰るつもりなどさらさらない、でも日が沈む頃にお家の暖炉恋しくなっちゃう、所詮あたいはベルタキャ、爽快猫さ。